どうも、たつみです。はい、というわけでね、昨日ちょっとまあ動画に上げたんですけども、お魚をねたくさんもらったんですよ。ですごい大量にあって、さすがに1日では食べきれないんで、今日はその大量のお魚お刺身を使って大盛りの海鮮丼を作りたいと思います。はい、お魚な、新鮮なお魚があるんでね、それでも大変、これはきっと美味しいであろう海鮮丼ができると思います。はい、時間の無駄です。早速作りましょう。はい、丼の中に酢飯ぶち込み OK で、ここに大葉をのせていきます。大葉ね、こんなのせちゃって大丈夫？もう早速こちらのお刺身たちをね、はい、乗せていきますよ。新鮮新鮮。まずこちらから中トロ、赤身トロ、大トロ、大トロ、ヒラメ、ホタテ、エビです。じゃあまずはよいしょ、これね、大トロだよ、これ大トロ。あー絶対美味しい、これ。よし、行こう。ふう、大トロをこうして、すげえボリューム、これはすごくないね。で、この上にいいの、この上にやっちゃっていいのかな。はい、ヒラメです。こんな重ねる？東京に在住の皆さん、新鮮なヒラメを食ったことありますか？あ、僕はあります。すいません、こういう感じね。これはすごい。で、オーシャンキング入れます。カニね、いきますよ、ドン。はい、こうなります。はい、大トロが全然見えません。エビ、はい、エビ3匹おっしゃいますよ。あ、赤が被りすぎてエビが全然見えないという。はい、でここにホタテ、へえ、乗せます。こっちです。よし、あとじゃーん、イクラかけちゃいます、真ん中に。はい、はい、こうです。はい、こうです。来ました、完成です。これはやばい、これはやばい、これはやばいよ。なかなかなボリューム、これ。これは、これはいいのか？醤油をかけて完成です。食べるの楽しみ。いただきます。これどっから食ったらいいの？これ。ひとまず。ここをね、がっつりもうすくっちゃいます。こう。いける？うまい、やば、これマジでうまい。あ、マジでうまい、はあ、あーこれもぐちゃぐちゃだけど、なんかすげえ美味しそう。うん、マジでうめえ。あーうま、いや、マグロマジでとろけるわ。お魚好きな人これたまんないでしょねえ。これ新鮮なお刺身なんかね、なかなか私が住んでる東京で食えませんから、マジで美味しい、ありがたいよ。ほら、エビたちも僕に食べられてとても喜んでいますよ。まあ、それはわかんないけど、うん、まあ、オーシャンキング、オーシャンキング、もう、うわー、うま、わさびがすごい効く。あー、どうしよう、明日仕事だけど行くのやめよう。なんとここで私、さらにイクラを足そうとしております。ぶっかけ、絶対美味しいじゃん。ホタテの上にイクラ、どうですか、これ美味しそうでしょ。食べるけど、うん、うまっ、あー美味しい。どうですか、大トロの握りですよ、いわば。いや、マジで美味しかったわ。うん、いや本当に僕ラッキーでしたよ、こんなに美味しい海鮮丼が食えるなんて。いや、マジでもう一生食えるわあれ。うわ、どうしよう、もうラーメン食うのやめよう。
や、それはやめない。いやー、海鮮丼、皆さんもよかったらぜひ家でやってください。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。面白かったら高評価のボタンを押してくださいね。チャンネル登録お願いします。